皆さん、明けましておめでとうございます。バーチャル YouTuber になりたい私が来ましたよ。今回はキャプツバガチャやります。超ドリームフェスやります。今年1年のガチャ運を占う感じでもあります。このキャプツバガチャ10連で SSR 出たらきっといい1年になるんではないかと思って回します。狙うのは超ドリームフェスで登場したこちらのフィールドに輝く夢大空翼です。スカイダイブシュートゴールデンコンビ2つの S 技を持ってるドリームフェス限定選手です。では行きます。ですけど、なんか来い。おお、俺の全力のサッカー。おお、すごーい。 SSR 対策でさあ何が出る。私のメインじゃないですか。おー、はい。じゃあゴールデンホークショットパワーアップさせなければですね。ゴールデンホークショットがレベル4に。ここでの練習に必死でついてこい。はい、ありがとうございます。ただこれじゃ終われないですよね。じゃあ次はこちら大赤だったのでサブ赤でやります。チンチ。はい、それではこちらサブ赤やっていきたいと思います。先ほどの本赤では翼くん狙ったので、今度はこちらのクライフォート狙っていきます。こちらも S ランク技が2つ載ってるんですね。どんなのかというと、こちらエースの照明素早いパスカットです。じゃあサブアカの今年1年を占う10連ガチャ。これはいいんじゃないか。トリーチ。行くぞ翼。あー、これはやばい。やばすぎる。あれ、止まらないかな。ここで壁にドカンみたいなのに来ないかな。ゲームメイクなら任せておけ。芸術的なサッカーを見せてやる。ゲームメイクなら任せておけ。俺がいる限り失点することは絶対にありえない。いやいやいや、ヘディングなら負けないぜ。いやー、サブ勝てると思って後に行ったのがはい的な感じ。大赤では出ましたからね。このままじゃ終われないな。なんかないかな。あ、SSR 確定チケット来てましたね。これ。これは？あ、これ先行きます。4回ガチャりましょう。キーパー。サブアカにキーパーいないので、SSR。キーパーください。キーパー。サキ君、足は熱い。どうなのこれ、結構熱いかな。お、
たー、すごい。さすがのサブアカです。ヘディングなら負けないぜ。ですね。中盤は俺が支配してやる。バーンは来ませんでしたが、猪木来ましたよ。またテクニカルタイピングヘッド持ちのマンフレッド・マーカスです。ありがとうございます。でもあれですね、さっき SSR 確定ガチャ見たんで、やれよって思いますよね。じゃあやりますか。今キーパー一番強い人誰だろう。ちょっとネットで調べますね。はい、今ちょっとポジション別最近最強キャラクターランキングゴールキーパー編ゲーミーで調べてます。パーフェクトキーパーの執念、ジノ・ヘルナンデスが1位ですね。ということは、これが本命で、これが力属性。あ、いいですね。力属性。相性良かった気が。どうだったかな。力属性。その後が、若島津健、超攻撃型ディフェンス。そして3位。ドイツ最強のモンパン、デューター・ミューラー。4位、世界で挑む守護神、若林健壮。5位が、ブラジルのゴール守護神、サリナス。じゃあ、属性別ですよね。確かもらったチケット。じゃあ、これで、力属性で、ジノ・ヘルナンデスが、力林、若林が出ればいいですね。森崎くんも6位にいます。力よし、これでいきます。5位。はい、力属性でお願いします。はい、キーパーお願いします。どうす、お正月ムード満点、ハッピーニューイヤー。行くぜ翼。あ、すごい、梅。行け行け翼。さあ、和風だ。音楽も和風。来たくぞ。僕はこのユニフォームを再び着るために開始。俺の右足は完全無欠だ。この野郎、誰にも止めさせるもんか。おー、ハンス・ドルマンになっていましたね。ちょっとランキング見てみましょう。とりあえずトップ10にはいません。トップ20にもいないですね。ハンス・ドルマンいた。巨人の鉄壁ハンス・ドルマン。これ何の何の何だ。これはオランダの守護神ハンス・ドルマン。オランダの守護神、オランダの守護神、50位過ぎてもいないよ。いたー。60位にオランダのゴールキーパーハンス・ドルマン。ちょっと詳細見てみましょう。どれどれ。特に何も書いてないですね。必殺技、キャッチ、ランク C。基本的になんかやっぱり全部パラメータとか弱いですか？弱い。ダブルハンドパンチ。持ってないからもう、まずは彼に頑張ってもらいましょう。はい。ハンス・ドルマンにします。ランキング60位。行くぜ。はい、ありがとうございます。して、はい、あ、足りない。 UR にできないかな、これ。
こい、もう一回できるかな。あ、できない、もうないんか。やっぱりコンピューターに自動選択で丸ごと選ばせると、はい、来ました。あ、すごい、8000ぐらい上がりましたね。じゃあ入れ替えます。はい、こんなわけで本赤は10連、砂漠は14連で1個で、ゴールキーパーいなかったので属性ガチャもらったやつでアースドルマンさんをいただきました。では今年1年皆様にもガチャの女神が微笑みますように。ではまたお会いしましょう。バイバーイ。